時だよ。食らい尽くせ。最高の栄誉、地球がて。大丈夫かソニア。平気だよ。バカ野郎、そんな傷で。ごめんね。これはだが我々返り討ちに。灼熱の炎で全てを飲み込め。邪魔はさせん。うわだ。なんの。思わないでね。また剣の腕が。
ソニア、聞いてくれ。このまま闇にいても君のためにはならない。うるさい。私に指図するな。いいや、言わせてもらうぞ。確かに人間には君の心を打ち砕くようなものもいる。だがそうでないものも多い。ローガもそう言って君を差別したりしたか？君を傷つけたか？でもそれは私が妹。それだけが理由じゃないはずだ。君の言うように人間の全てが悪いのなら、ローガだって君のことを